こんばんは、ゲットアムピッチの伊藤です、本日はですね、この前、オリオンから出てる、チューハイワッタシリーズのですね、忘れてしまってました、ブルーウェーブ味を、が手に入ったので、こちらを飲んでみたいと思います。はい、なんかね、見た目がすごい可愛いんですよね。すごいブルーで、で、これブルーシールアイスクリーム屋さんとのコラボの商品になってます。なんか見た目も可愛いし、なんかブルーシールも、沖縄の県産の、ものとか使ってる、このアイスがね、多くて、ぜひ沖縄に来たら、ブルーシールでアイス食べてほしいなと思うんですけど、まあ、このフワッタでも、ブルーシールをね、感じられるということで、これを飲んでみたいと思います。アルコールは、3% ですね。ブルーウェーブ味です。名前もいい。よし、飲もう。はい、じゃあ、いただきます。ワッタ、ブルーウェーブ味。めっちゃいい匂いする。あ、甘い。甘いですね。甘いし、アイスクリームの本当に甘さにこのアルコールがちょっと混じってるかなっていう感じで、まあ 3% で比較的ワッタシリーズの中では弱い方だと思うので飲みやすいと思います。飲みやすいし、あとこの沖縄県産パイナップル果汁が入ってるので、その味もちゃんとします。あとなんだろう、なんかちょっとなんかバニラっぽい感じも感じるけど、バニラっていうか香りがね、このバニラな感じが少ししますね。うん、すごいこれ飲みやすい。美味しい。しかもなんか、ブルーベリー味が食べたくなりました。いいですね。このブルーウェーブ味がこのバニラアイスの多分混じってるアイスになるので、多分このバニラの感じちょっとあるのかなと思います。はい、ということで1本だけで少し寂しい動画となってしまいましたが、こちらで終わりたいと思います。ありがとうございました。バイバーイ。